モトでございます。ジョーでございます。いつもご視聴ありがとうございます。今日もニューヨークからお届けいたします。天皇陛下が64歳の誕生日を迎えた2024年2月23日、この一般参賀が行われました。で、天皇誕生日の一般参賀で気がついたことは、まさにね、愛子さまの人気と、雅子さまが元気だと思いました。それはやっぱり生で見た人は特にそういうふうなことが記事でも出てますけれど、このお手振りされてるっていうんですけどね、この記事な、女性自身の記事なんかだと、天皇ご一家、特に雅子さまと愛子さまはお手振りされながらもお互いに顔を見合わせられ、微笑みながらお言葉を交わされるお姿が何度も見受けられました。陛下から話を振られている場面もありました。一方、永宮ご夫妻、そして紀佳子さまは積極的にお話しされることはなく、アイコンタクトもほとんどなかったように思います。それぞれ体は別の方向に向けられて、ほぼ無言でお手振りをされていました。というのを、こういうものがあってですね、アイラなんかではね、苦し紛れにこのフォロー記事があってですね、陛下と雅子様はもちろん、紀子様と紀佳子様も仕草に余裕があり、最後の瞬間まで笑顔を絶やさず、各方面まんべんなくお手振り。永宮様は手を振る人を見つけたのか、下ろした手を再び上げて、お手振りを何度も再開する優しさも垣間見えたっていうんですけど、要するにこれ、何があったかっていうとですね、お手振りするのはいいんですけど、永宮さん、なんか、途中で中断してんですよね。こう、みんなこう、笑みを浮かべて、こうね、お手振りしてるのに、永宮さんだけなんとなく、永宮様はネット上ではやる気がないのではと、陛下のお誕生日を祝福する気になれず、ふてくされているのでは、といった憶測もなされたと言われててましてね。こう、かたや、雅子様と愛子様は、自然体でこう、なんていうんですから、笑みを浮かべてですね、お手振りされてるにもかかわらず、かたや、永宮さんはこの体たらくで、この対比がすごいんですけど、まあ、永宮さんのことについて言えば、あれですね。まあ、本当かどうかわからないですけど、途中で、自分の知り合いが、あそこにいたっていうので手を振って、あそこにいたって手を振って、目と目が合う。あと、自分の知り合いを探して手を振ってたそうですよ。で、国民に、参加してもらってる、一般参加に参加してもらってる一般国民は頭になかったという。自分の知り合いを探したというような噂がもうあります。っていうんですけど、まあそれはそれとしてですね、この特に雅子様はそうですけど、2004年くらいですか、適応障害と言われてて、こういうね、公務でありながらほとんど国民の前にそれこそ出てこなくてですね、令和の時代になるまでなんとなくね、人の前に出てこないっていう感じだったですけど、今回、それがですね、満面の笑みで、微笑みながら、こう手を振っているっていうのは、もう要するに公務だからしょうがなくてやってるっていうよりも、本当にそういうふうに思って手を振っておられたというのが生で見られたというので、結構何人の方もそういうようなこと、感想が出てましたけれど、やっぱりこの永宮、雅子様に至ってはですね、令和で、ですよね、代が変わって、自分たちが一番皇室のトップの雅子様は皇后陛下になられてですね、本来この方、外交もやっていただきますというのを条件というか、そういう形で皇室に入られたのに、実は当初は、子供を産むのがファーストみたいなんで、外交は二の次みたいなんで、その批判がどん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 出てきて、最後にね、
帯状疱疹で、なんか、適応障害で、外にも出れないくらいの鬱になっちゃってみたいなんで、あったんですけど、皇后陛下になられた後ですけど、トランプ大統領とのね、外交、トランプ大統領来日しましたけど、その時にも、一緒に接してますけど、通訳なしでお言葉を述べられてて、そういう部分で自分の本来一番得意であるところの、語学力を生かしての外交っていうのがね、表に出てくれて、その頃から自分自身を取り戻したと言われてますね。つまり何が言いたいかというと、雅子さまには立ち位置としての存在意義を見出せたということです。この皇室の中にて自分が意義があると、存在意義があるということのを実感したという。で、そのあたりですかね、自分自身が国民の前に出ていくこと自体が国民が、なんていうんですか、ほっとされるというか、喜ばれるということがよく自分で、なんていうか、認識さ分れたかっと。たってことでしょ？自そうな分んですで。よね。で、以前はそういうふうに思えなかったらしいんだけど、その何をするでなくても、人の前に出ること自体がみんな喜ぶということが感じられたそうです。それで、どういうんですか、みんなの人の前に出るのが怖くなくなったっていうんですかね。それで、こういう、一般参加にもちゃんと出てきて、普通に、本当に作ったものじゃない、自然に、喜びながら、笑みを浮かびながら、皆さんに手を触れることができるようになったということですよ。これが、生で見た人の結構感想として見ましたけれど自分の存在意義が分からなくなってしまったら、も。何やってるか分からないから、やる気もなくなるだそうろうですね。し、モチベーションはなくなりますよ、普通ね。しかも周りから何か言われてるんだったら、出たくなくなるのは当然だと思いますよ。そうですね。そういう苦しい日々がね、十何年間か続いたんですけど、とうとうやっぱりそれを克服されてですね、自分のその立ち位置がちゃんと明確になってきて、はっきり言って外交では一番求じゃあ、め外られてる交ののプロでしょ、もともとは。が、で、それがね、やっぱり、だんだん、というのは、愛子さまが実にそうなんで、今回、ケニア大統領のご参会というのに出られたときに、こう、びっくりするような、公務ができることを皆さんに証明されましたけど、実は、雅子さまは、まさにそれを、やろうとしたんですよね。それが、その当時はできなくて、そういうことをね、称賛されるような出来事はなくて、結局子供の命ばっかりの話だったんで、意気消沈しちゃったっていうのか。ひどい話ですよ。でもそれがね、時代を過ぎて、っていうのは結局ね、ここの皇室っていうのはそもそも女性にとってはね、男尊女卑もいいところで、その決定的なものっていうのは男系男子っていうものの意義があってですね、男系男子っていうのは結局男の子が継ぐと。女性は宮だけども、宮家の中で、どうですか？結婚したらまあ、はい、さよならと。っ外てへい出うちゃかう。ね、それ作ったの男じゃないです男か、です。きっと。そうです。です。そそうなこんかでらしておかしいと思いますけどね、男の方が偉いんだって言って、そういう法律を作って。そうですね。皇で、室そ憲法で。のまま今まで来ちゃって。そう。で、これは、うちの視聴者の方が書いてくださって、私、ほら、前回の動画の時に、こんなんじゃ、国連から文句言われますよって言ったんですけど、すでに何度も言われてるんだそうですね。ああ、そうなんですか。これは勉強不足でしたね。やっぱりそうなんですね。実際に。それで、伝統だからで通してるんだそうです。なる日ほど。本たは。だ、伝統といえども、このね、時代に逆行して、世界に逆行してですね、男尊女卑を、なんていうんですか、男尊女卑を伝統としてるのもおかしいし、しかもね、例えば古代からとかっていうんだったらまだわかるけれども、たかが明治時代に作られたもんじゃないですか。そうらしいですね。実は意外そにね、女性っていうれをのがあっひったくんりだ。返せないっていうのも
おかしな話だと思いますけどね。たかが200年とか、そんなもんでしょ、うん、そうそう。それをね。200年ってか100何十年か。うん。まあ、明治時代から計算するとね、たかが知られてますけど、はい。うん。っていうのもやっぱりね、女性皇族ってとにかくね、その、まあ、要するにだから男の子が、継ぐっていうのがあって、女性皇族っていうのは、とにかく、皇族の皇室の中では、まあ、理不尽な扱いをされてるというので、その一つの例としてが、恵美子さんですね。まあ、その、永宮家の中では、恵美子さん、鹿子さん、で、英知さんといるんですけど、英知さんが生まれた瞬間から、まあ、特に紀子さん、英知様を、まあ、皇宮というのか、一番の取り扱いとしてですね、一番なわけなんで、まあ、恵美子さん、鹿子さん、いずれ出ていく人ですからって、この前の永宮さんの話じゃないですけど、結局そういう取り扱いなわけですよ。そうすると、女性は、まあ、二の次、英知様こそ、こう、なんていうか、あらゆることに対して優位を持ってるっていうのか、そういうふうに扱ってるわけですよね。だから、それを肌で感じて、公務だけ落ち着けられてですね、なんか、でも女性は、その、なんていうか、そういう、扱いでしかないということで、もう、恵美子さん、皇室を出たいと絶望してたって言うんですけど。いやいや、皇室出るのは勝手ですよ。うん。それは私も同じ立場だったら出たいと思うかもしれないですけど、うん、その勝手に出ておいて、うん、ずっと、税金で暮らしてるっていうのがおかしいってみんなが言ってるわけでしょ。もちろんそうですね。そうですね。自分にするのは構わないけど、自分たちの力でやってくださいというのが、筋違いだというのがね、皆さんのご意見で、はい、当然そうですよね。ただまあ、はい、残念ながらね、いいとこ取りなんで、受けてる恩恵は忘れてて、その、皇室なんかにいてね、したいことが、まあ、ある程度したいこともできますよ。できないこともあるけど、もちろん。できないことに関しての不自由さを、まあ、訴えて、皇室が、こんな皇室に出たいと思うわけでしょうけど、世間からしたら、まあ、なんていうか、贅沢言うなと。そうですよ。だって、普通に生活できない人もいっぱいいるわけだから。ね。で、そこの部分をね、まあ、はい、甘えてるっておかしい。本人はそれが分かってないんですけど、それこそ国民だからね、天皇陛下はよく言葉で出しますけど、国民との心の交流という部分では、国民とはもう乖離してますね。甚だ外れてます。国民のことが何も分かってない、この人たちは。江の目焼け特にはずれてますよ。結局。だから、ことあることにそういう、批判を浴びるようなことをやるわけですよ。英知様しかり、英知様もね、その、表説、作文、表説って言うんでしたっけ、表説の作文、トンボの不正論文、はい、そういうものも含めて、要するに、その国民的には何をやってんのということですよね。それが分かってないんですよね、この一家は。で、未だにそれが続いてて、で、今回も、やっぱりそういう部分で、どうですかね、愛子さまはね、そういう意味では自分自身が、いや、立場を分かってるし、その中で最大限努力をしているので、うん、そうですね、結果がついてきますから、みんなが認めてくれてる。そうだから、このね、一般参加でもね、存在意義があるということを自覚しているので、まあまあ端的に言えば、存在意義、愛子さまの存在意義は何かというと、天皇に後押ししてもらって、天皇になるだろうというのがある程度この天皇一家にはあるんでしょうね。将来、まあ今はまだですけど、国民の世論を、ね、早くしてほしいですよね。うん、世論をでも承認してね、きっと愛子さまがそれこそ天皇になるんだという感情を持たれてると。で、だからまあいろいろ努力もされますし、まあ、希望的な観測で、こういう、なんていうか、一般参加。公務をやってらっしゃるってか、うんうん。逆に言えばね、鹿子さんなんかもそうなんだけど、結局、この人たちって、そういう意味では、恵美子さんと同様に、やっぱり最終的には外に出られてて、
ていう感じで、別に何をするわけでなしというところでしょうね。だからまあ。まあ、お小遣い稼ぎでしょ？うん。で、やたら私が感じるところは、シカゴ様ってやたらファッションばっかりが取り上げられる始末で、そればっかりじゃないですか、結局のところ。これ悪く言えば、ちょっと前の、ミスユニバースみたいなもん、ミス、ワールドみたいなもんで、見てくれだけ、ルッキズムって言うと怒られますけど、見てくればっかりの中で中身はなくて、ただ感想を求められたら、おおという感じしか出てこないようなありさまで、結局その程度ですよ。だから、まあ、中身が伴わないと失礼ですけど、まあ、そんなもの。ましてや、この人がもちろん女性天皇になるとは、一意味もないと思いますけど、そういう意味ではね、この、お手振りもですけど、まあ、家の宮家の方が喜んで手を振られてるかというと、まあそうじゃないでしょうね。紀子様が。いや、だって別に出てこなくてもいいわけじゃないですか。ある意味そうです、ね。自分の宮家の誕生日でもないんでわけだから。そうですね。自分の、まあ、家の宮さんにおける兄さんの誕生日、そんなに喜んでるわけじゃないはずだから。はい。ね、じゃあもう一緒に出なくて、はい、この天皇家が3人で出てみんな誰も文句言いませんよ。それ見に来た人が圧倒的に多いと思うんで、どう考えてね、それで十分だったと思うんですけど、まあなんか知らん、お付き合いがあるのか知らないけど、やって、で、挙句のあては、何ですか、息子の H 様は、お誕生日のお祝いにも来なかったという低たらくで、去年も来なかったんですね。あ、そうなんですか。そう。で、今年も来なかったって。で、なんか、なんとなく、それが全て笑わしてますよ。つまり、何も喜んでないっていうことですよね。で、逆に言えば、喜んでないどころか、まあ、エイさんはそう思ってるかどうかは別としてね。だって、逃亡の話しかしないんでしょ、どっちにしろ。あ、そうですね。まあ、それでもね、普通に、これはおじさんに当たるのかな。エイ様から言えば。おじさん、お誕生日おめでとうございますくらいは、とにかくエイジ様もね、だから、おいっ子としてはおじさんに、誕生日おめでとうございますくらいあってもいいと思うんだけど、それもないっていうのが永遠の明徒のこの現状ですね。だからそういう気遣いもできない方なんでしょ？そうでしょうね。まあ、あと、紀子様、まあ、一家が悪いっていうのはあるけど、その。まあ、一家が悪いんですよ、うん、とにかく。紀子様がね。親が悪いんですよ。ちゃんとおじさんに、お誕生日、ちゃんと声をかけなさいっていうくらいのものがないのも不思議なくらいなんですけど、まあ、とんでもないなぁと思います。いや、あれじゃないですか。昔、雅子様が非難されたのと同じように、うん、今は、そう、逆転してました。どう考えても、エミアの方が、非難されてるから、うん、なんかそれどころじゃないんじゃないですか。シーソーのようにね。逆になっちゃって、で、もうどんどん営農民化が下がる一方、それに、反比例するように、天皇陛下ご一家はもうね、どんどんどん爆上がりですけど、これはもう、しょうがないですね。だから。でもよかったですね。やっと、なんか日の目を見たっていうか、うん。雅子様。うん、本当ですね。だから本当、この件についてね、愛子様もね、人気があって、みんな、なんか、一般社会で見られましたっておっしゃってますけど、それにも増して、雅子様がこんなに元気でね、っていうのを見られたっていうのも、一つの、なんていうんですか、事実として、よかったなと。私はそういうふうに思いました。その、はい。うん、多分多くの人がそう思ってるんじゃないかなと思います。うん、それがますますね、だから、これで、はい、もちろん、愛子様の、なんていう、活躍と、雅子様もどんどん活躍していただいた方がいいですよ。お二人とも、そうすると、本当にこのね、今まで感じられなかった存在意義っていうのが、十分感じられると、国民とのね、心の交流っていう意味では、本当にこの、ここの天皇ご一家は、国民と寄り添って、皆さん、前を歩く言えばですね、今、国民、皇室の存在意義っていうのは問われてますけど、強いて言えば、天皇家だけは、なんていうんですかね、当然、そこの部分で言えば、外交しかり、そういうものがあって、当然というふうに、私も感じましたよ。だから、それでね、
じゃあまあ、家の皆様にともいらないという結論になっちゃいますけど。いらないですね。本当に。まあ、税金の無駄遣いになっちゃうという感じはしましたけど、まあ、そういうところでね。はい。一般参加でもそういうことを、強く感じました。はい。それでは、愛子様と雅子様には、これからも、どんどん外に出て行って、活躍していただきたい。女性の代表としてもね。思います。はい。だと思いますね。その、なんていうんですか、男尊女卑を打ち破ってほしいです。うん。まあ、私も男ながらそう思いました。はい。はい。皇室先般は、早く帰るように、うんうんうん、まあ、帰るのは、国民でというか、いやいや、国民の声が大きければ、絶対に。国会ですけど、はい。うん、みんなの声を上げましょう。はい。はい、というところで、うん、本日もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価もよろしくお願いいたします。はい。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。